はい、ボノボの研究をしている横山拓正です。今回この動画では私の研究テーマについて少し話していきたいと思います。私の研究テーマはズバリ人の同性愛や性的マイノリティの進化的基盤や生物学的基盤を解明することです。今日はその私の研究テーマについて話していきたいと思います。実は私は霊長類学ですね、ボノボの研究を始める前は人の同性愛や性的マイノリティの方々を対象にした人類学的研究を行っていました。でその調査の研究の一環である時セネガルですね、アフリカのセネガルに調査に行きました。実はセネガルはある報告によれば世界で最も同性愛者や性的マイノリティが暮らしにくい国だと言われているんですね。そんなセネガルで人類学的研究ですね、性的マイノリティや同性愛に関する人類学的研究を行ったんですけれども、ある時セネガルの方にですね、こんなことを言われたんですね。同性愛者は子供が残せない、子孫が残せないから異常だということを言われたんですね。確かに彼女の意見というのは間違っていないかもしれないなとこの時感じてしまったんですね。例えばダーウィンの自然淘汰説から考えれば、子孫を残すことのない同性愛であったり同性間の性交渉っていうのは淘汰されていくはずなんですよね。ただ今現在ですね、今も昔も人の中で同性愛であったりとか性的マイノリティの方々が存在するということは何かしらの機能であったりとか進化的な意義があるんではないかと私は思い、そんな人の同性愛や性的マイノリティの進化的な基盤であったりとか生物学的な基盤というのを明らかにすることができるのではないかと思い、今のボノボ研究であったりとか類人猿研究ですね、霊長類研究をするに至りました。実はセネガルだけではなくて日本の中でですね、今でこそ近年ですね、同性愛者であったりとか性的マイノリティに対する理解というのは深まりつつあるんですけども、一方でやはり同性愛者性的マイノリティに対する偏った意見であったり間違った意見っていうのは見受けられるんですよね。あるインターネット記事では日本人のある方が LGBT は種の保存に背く、道徳的に LGBT は認められないという発言をしたというインターネット記事を拝見したこともあるんですけれども、同性愛性的マイノリティに対する理解は深まりつつもあるんですけれども、やはり一部の方々では同性愛性的マイノリティに対する偏った意見というのは存在するんですね。だからこそ私が類人猿霊長類ボノボを研究することによって性的マイノリティの神格的な意義を見つけ出して、同性愛であったり性的マイノリティは異常じゃないんだ、当たり前なんだということを証明したいと思い、ボノボの研究、今の研究を始めるに至りました。それでは果たして本当に人の性的マイノリティであったり同性愛が人にしか見られない異常な行動であるのかというのを他の霊長類ですね、ボノボであったりゴリラであったりチンパンジー、ニホンザルなどと比較して見ていくと、実は霊長類の中ですね、特にヒト科の霊長類の中では同性間の性的交渉というのが多く観察することができます。例えばボノボの場合ですね、ホカホカが同性愛的な性的交渉と言われているんですけれども、やはりボノボのホカホカにも社会的な意義があったり、他に進化的な意義ですね、生物学的な機能というものが存在しています。霊長類の同性間性的交渉ですね、ホモセクシャルビヘイビアですけども、ホモセクシャルビヘイビアについてまとめた論文がこちらのベイジーさんの1994年の論文なんですけども、こちらの論文でも書かれているように、実は人以外の霊長類の中にも同性間の性的交渉ですね、同性愛的性交渉っていうのは観察されていて、特にヒト科の霊長類の中で同性間の性的交渉、同性愛的な性的交渉というのは行われているんですよね。だからこそ同性愛性的マイノリティというのは人に特別な行動特徴ではなくて、類人猿霊長類に共通した進化的な意義があると考えることもできると思います。私の研究を通して人の同性愛や性的マイノリティに対する理解を深めて、多様性を認められる社会を作るのに少しでも貢献できればなと思っています。